じゃあレントラーの部屋行ってみるか。なんかレントラーはね、気づいてそうだけどな。なんかこの異常事態に気づいてそうというか、真相をちょっと知ってそうな気がする。ミルホック、さあよろしく頼むぜ。おー、ミルホックに頼むんだ。ミルホ、お、丸く、丸く、なんだ、みんな投げる感じね。なるほどな。うわ、絶対使える。やったぜ。て今のところ 100% 突っかえてるやん。かわいい見た目なのにすごいわね。レントラーに認められるなんて。見た目がどうだとか関係ないさ。大事なのは気持ちだ。かっこいいことを言うのね。驚いちゃった。お？ああ、こいつらにもちゃんと話は聞けるんだ。なるほどね。よ。レパルダス、お前のことについて聞かせてくれ。そうね。気配を消して歩けるの。特技としてはそんなものよ。その特技で警察署から抜け出せるんじゃないか？さすがに難しいわね。警官が気づかなくても機械はごまかせない。確かに。レパルダスはどうしてここに連れてこられたんだ？私はレントラーやヤミラミと仲良くしていたの。この前私たちは同時にここに連れてこられたわ。仲間全員捕まったのか？全員じゃないわ。仲間にはグライナもいたけど、彼だけは捕まらなかったみたい。なぜグライナだけが？それはわからない。おお、これなんかキーになりそうやな。まだ行き先はレントラーが知ってるけど教えてくれないのよ。おお、よ。レパルダスは何か気になっていることはあるか？レントラーの元気がなくて心配なの。何か考え事をしているみたい。考え事？詳しくは彼に聞いて、あなたになら話してくれるかもしれない。ほー。で、明らかに悪そうなお前、何をしたんだ？何をしてここに入っているんだ、お前は。やっちいなに、あのレントラーに認められるなんて、すごいな。褒められているのか、けなされているのか、わからないぞ。褒めてるんだよ。それで、俺たち、いつ外に出られるんだ？気が早いぞ、ベロワン。まだこれから建物を調べるところだ。そっか、楽しみにしてるぜ。おー、よかったよかった。話聞けるんだ、ちゃんと。ベロワン、お前のことを教えてもらえるか？俺は、いたずらが得意だぜ。人を驚かせるのが楽しいんだ。どんないたずらをするんだ？パートナーの食事の後、皿を食卓からキッチンに運ぶいたぞ。めちゃくちゃいいやつじゃん。いたずらなのそれ。めちゃくちゃ人の役に立ってるけど。それは本当にいたずらなのか？だよな。めっちゃいいやつだ。ベロバーはどうしてここに連れてこられたんだ？俺はもともと人間のパートナーと暮らしていたんだ。だが、一人で遊んでた時に警官が来て、俺をここへ連れてきたんだ。何か悪いことをしたのか？いたずらは好きだが、捕まるようなことはしてないと思うぜ。なあ、早くここを出てパートナーに会いたいよ。おー、何もしてないんだ、こいつも。ベロバーは何か気になってることはあるか？パートナーのことかな。めっちゃいいやつじゃん。え、見た目に反してお前めっちゃいいやつだな。あいつ俺のいたずらに喜ぶような能天気なやつだからな。もしかして俺のこと忘れてないかな。そうなったら寂しいな。大丈夫だ、お前みたいなやつはそうそう忘れられないさ。おー、意外と何もやってなかったこいつ。戻ってきたか、ピカチュウ。なあ、他の部屋の様子を見てきたぞ。
罪のないポケモンたちが次々と連れてこられている。ここにいる連中と同じだな。やっぱりお前たちもそうなのか。詳しくは本人たちから聞くといい。操作してもらうさ。それと一つ相談があるんだが、保護室を出て署内を調べたいんだ。なんとか見つからずに中を調べる方法はないか？俺の透視能力があれば人間などには見つからん。確かにお前がいれば助かる。でもどうやってここを出る？簡単な話だ。この部屋のドアを開ければいい。おー、さっき拾った数字かい？え、ここってさ、鍵で管理されてないの？数字で管理されてんの？もしかして。なあ、何言ってるんだ？この近くに人間が集まる部屋があり、そこに機械が置いてある。その機械を操作すると、部屋の鍵が開く仕組みになっているらしい。あー、なるほどね。ピカチュウに開けてこいってこい、ってことね。いけるんか？人間たちがおるのにそこに忍び込むの可能なんか？こいつ決意引っかかるぞ、しかも。お尻が引っかかるからな。それでバレそうだな。そこはきっと見張り室だな。鍵じゃなくて機械で管理しているのか。よくそんなこと知ってるな。ここから人間が操作するのを透視で見ていたからな。ただ機械のことなどわからんし、俺ではその部屋まで行けない。そこで俺の出番ってわけか。どんな操作をしていたかだけでももう少しわからないか。何か小さなものを押し込んでいるようだった。パスコードか何かが必要なのか。さっきそれらしいメモはあったが、あの壁のダクトからいけないか。とりあえず試してみるぜ。今なら部屋に人間はいないが、ヘマをするなよ。なんで監視室なのに人間いないの？監視室に人間がいない時間があるってある？そんなこと。ほう。あ？おー。2168ね。OK？あ、話聞けるんだ、ちゃんと。レントラーからも。いいね、いいね。それにしても、レントラーはいろんなことができるんだな。強力な電気技と壁の向こうを見る透視。いやー、まったく羨ましいもんだぜ。俺にとっては、どちらも当たり前のことだ。ピカチュウも電気を使えるだろ。それと同じだ。どうした？なぜそんな顔をしている？電気が使えないからな、このピカチュウはな。レントラーも身に覚えのないことで捕まったってことでいいのか？いや、捕まった理由に心当たりはある。何かやらかしたのか？今、詳しく説明する気はない。おいおい、気になるじゃないか。俺のことなどどうでもいい。人間がいないうちに機械を調べてこい。レントラーは何か気になってることはあるか？お前がいつドアを開けに行くか気になっているが。すぐ行くから待ってろ。それ以外何かないのか？あるにはあるが、お前に話すようなことじゃない。はぁ、せっかく協力するんだからもっと心を開いてくれよ。協力するとは言ったが、あくまでそれだけだ。おー、なんかありそうだな。お前過去になんかやらかしたか、うん、本当に何かやらかして入ってんのか。どの部屋に行こうかな。お、見張り室。誰もいないらしいからな。レパルダス、頼むぜ。あ、レパルダス、え？どう投げたんだろう、レパルダスが。あいつ、誰も見てないよな。見てない。大丈夫。お、
ここがレントラーの言ってた部屋だな。保護室の管理はここでしてるのか。さて、あいつの言っていた機械ってのはどれだ。おー、鍵を開く機械を探そう。欲張りすのメモ2168。おー、でも調べれそうなところはないじゃないのか。なさそうだな。これは警察署の見取り図か。住民用みたいだが問題ない。これがあれば署内を調べやすくなる。おー、いいね。なるほど。地上の2階建て部分に人間の事務所があるんだな。少しの間借りていくとするか。借りる？絶対もらってるやんそれ。おー、ぐらいか、ぐらいか、オッケー。これが部屋のドアロックを解除する装置のようだな。やっぱりパスコードを数字で入力するとドアが開く仕組みのような。どれ、欲張りすからもらったメモの数字を入れてみるか。2168だよね。完璧だな。よし、うまくいったぞ。これで部屋のドアが開いたはずだ。おう、さて警官が来る前にさっさと部屋に戻るとするか。ここはね、いろいろ物があるからね、書いてこれやすいね。ロックを解除してきたぜ。これで警察署内を調べられる。よくやった。お前を仲間にしておいて正解だったようだ。やっと俺の実力を認めたか。それじゃあ調査に行くとしようぜ。あ、俺の背中に乗れ。頼むぜレントラー。ドア、ハハハ。ちょっと誰か何とかしてくれないか。しゃがんでくれればいいじゃん。ドア、何するんだ。行くぜレントラー。急にカッコつけるやんお前。さてどこから調べるんだ。お前の考えを聞きたい。署内を調べるならそうだな、とりあえず1階に向かおう。見取り図によると資料室があるようだし。1階だな。わかった。よし行くぞレントラー。おお、わあ、いっぱい出てきた。1階に向かおう。え、これ出れるの。わあ、出れた。ほら、あはは。おい、何やってんの、何やってんのお前ら。あ、開いた。マジ。どうしたんだピカチュウ。レントラーなんかに乗って。その言い方、レントラーに失礼じゃないか。まあ、俺は別に気にしないが。レントラーなんかに行ってたからな。あ、レントラーがいる。あ、もしかして、レントラーもヤドンゾウのことで捕まったの？いや、レントラーはそれとは別件みたいだぜ。うわぁ、ちゃんと会話できるのいいな。部屋のドアが開いた。もう出られるの？少し待っててくれ、欲張りす。建物の中を調べてくるからな。それと、ドアが開いたのは欲張りすのおかげだ。ありがとうな。あ、そっか。そうだよね。そりゃそうだ。ちゃんと拾ってきてくれたから。おーい。もう硬い。どうにかないそうだぜ。食べ物はまだか？さっきも言っただろ、後で警官が運んでくるはずだ。しょうがねえ、今回だけ待ってやる。かわいいな。いつ？おっと、これはどういうことかな。ドアが開いているじゃないか。焦るな、インテレオン。まだ脱出できないから待つんだ。
脱出したやつが多いな。あれ？ピカチュウがもともといた部屋は？あれ？ん？こっちレントラーがいた部屋で、え？え？あー、そういうこと？これイベント会や。通れないよーって言われるのかと思った。え、投資できる壁などの前に移動すると、R 投資するが表示される。この時 R ボタンを押していると中の様子を見ることができる。部屋の中を投資して警官を見ていない時にこっそり動くようにしましょう。へぇ、見つかってしまうとやり直しになるわね。オッケーオッケー。なるほどな。じゃあ逆か。ここレントラーいた日、あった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 転んだ。鍵を開けて入ってきたのか。よくそんなことができるものだ。俺は器用だからな。レントラーの作戦を成功させてきたぜ。なるほど、それは俺にはない特技だな。鍵が開いてるからって勝手に逃げ出したりするなよ。ちゃんと外に出るためにはまだ下調べが必要だからな。わかった。お前たちを信じて待っていると思う。任せておけ。おお、あ、まだなんかびっくりマーク。おお。やみやみ。レントラーさん、そんな姿初めて見ましたよ。ここを抜け出すためにはピカチュウの力が必要だからな。協力していこうな。頼りにしてるぜ、レントラー。あー、オイラもそういう感じになりたかったな。まあ、お前バカだからしょうがない。バカだからな。しょうがない、しょうがない。ピカチュウ、オイラ、お前が羨ましいぞ。いいだろう、へへここ、木の実ないよな。木の実あったらなんか持って行ってやるんだけどな。欲張りすと、モルペコに持って行ってやるんだけどな。そういうわけにいかないか。さすがに。よっしゃ、じゃあ投資をするね。お、あー、投資をしてる間はあれだね、動けないんだね。こういうことね。おお、オッケーオッケーオッケー。そこに窓があったんやな。そこに窓があるからの話だったんだ。それでどの部屋に行けばいいんだ。待て待て、今見取り図を開く。まずは一番手前の資料室だ。その後に隣の会議室も調べておきたい。奥にも広い部屋はあるようだが、そっちの部屋は人間がたくさんいるようだぞ。となると、そこは後回しにしておいた方がいいな。では、手前の部屋とその隣の部屋だな。うん、頼むぞ、レントラー。人間に見つからずに資料室と会議室を調べよう。むずくない？投資するって、いるじゃん。こういうことか。これは俺たちにつけられてる四角い機械の説明書か。機械？みんなの首の後ろや背中についてるだろ。レントラーにもついてるぞ。説明書にはポケモンへの取り付け方が書いてある。それだけか。そうだな。この機械が一体何なのかは書いてない。まあ、たくさんあるし、一枚持ってってもバレないだろう。ほう。ん？だけか？ブン？お？これは、ヤドンゾウが壊された時の写真か？あ、ピカチュウじゃん。え、ピカチュウじゃん。お前の姿がバッチリ映ってるな。違う、俺じゃない。でも、どうしてこんな写真が。こいつは持っていくとしよう。ティムとしっかり調べたいんだ。よし。
この部屋の気になるところは大体調べたな。ならば他の部屋に行くか。急げー急げー、危ねー。ギリギリか。ギリギリセーフ。危ねー危ねー。ん、誰もいないのか。あ、誰もいない。こんにちは。え、いなかったじゃん、さっきまで。ここから逃げ出してやる。え、いなかったじゃん。いたわ、今。今来たな。今来た産業だな。え、入った瞬間に、私らが入った瞬間に人間が来たのか。多分そういうことやんな。オッケーオッケー。ここにいるポケモンたちがやった事件のリストか。人の食べ物を盗んだとか、花屋の花を傷つけたとか、それに俺の名前もある。噴水広場での器物破損か。だがこのリストは嘘っぱちだ。俺はやっていないし、他の奴らもそう言っていた。レントラの名前も載っているぞ。二番街の奥でグライナと暴れたと書いてあるが。ほんとっぺーな、お前。一体何があったんだ？ここで長話をするのはいいとは思えんが。言いにくそうだな。じゃあ、後で聞くが。ん？リストにメタモンの名前がある。保護室にメタモンなんていなかったぞ。俺も見たことがないな。うん、俺たちが来るよりも前のようだし、もう釈放されたってことかもな。おー、なるほどね。保護局が目をつけているポケモンのリストか。なんだこの数は。こんなにたくさんのポケモンを保護するつもりなのか。こんなに保護すると警察署に入りきらないんじゃないか。そのリストにグライナの名前はあるか。あったぞ。ここにグライナと書いてある。そうか。お前グライナとどういう関係なんだ。説明すると長くなる。そうかい。じゃあまた後で聞かせてもらおうか。あ、まだあんの。まだあんの。なんだこれ、バトラーの局長就任記念ポスター。バトラーが局長になったのは今から1年前か。こんなもんわざわざ作るなんていい趣味とは言えないな。よし、この部屋の気になるところは大体調べたな。お、いろいろ調べて回ったが無実の証明ができる証拠はないな。手がかりは見つかったが、ここを脱出するためにはまだ足りない。他の場所も調べたいところだが、人の多いところに行けば見つかってしまうぞ。わかってるさ。だがバトラーのことも気になるし、なんとか上の階にある局長室も調べておきたいんだ。なら行ってみよう。その部屋はどこにあるんだ。見取り図によると2階だ。気をつけて行こうぜ。結構行くね。